思う。負けるもんか。てめえら補給班が任務を放棄したせいで余計に人が死んでんだぞ。どうしようもなかったんだよ。妖精じゃん。伏せろ。巨人は巨人を殺しまくる貴公子だ。しかも俺たちには興味を示さない。あいつをうまいこと利用できれば俺たちはここから脱出できる。これで脱出できる。行こう。あの巨人は僕らに興味を示さない。ひたすら目に入った巨人を殺してるんだ。今のうちに本部周辺の巨人を駆逐して劇場への撤退ルートを確保しろ。しっかり頼むぜ。片付けをやるよ。了解。相手になるよ。生存は絶望的だと思っていたのに光明が見えてきた。どんな困難な時でも諦めなければ道は開けるんだ。みんなが本部に集まれたのはジャンのおかげだ。やっぱり指揮役に向いてるんだな。相手になるよ。やるよ。相手になるよ。黙るぞ。殺すなよ。これでひとまず本部周辺の安全は確保できたかな。エナ、あの巨人まるで怒ってるみてえだ。みんな今がチャンスだ。呼吸が終わった人から壁上に撤退しろ。相手になるよ。救援要請確認。向かいます。あの巨人は一体何なんでしょうか。何って、貴公子だろ。ああいうやつもいるんだな。やるよ。マルコ、天才の俺としたことが。おい、誰か助けてくれ。相手になるよ。本部の守りを固めるため拠点を作りたいの。誰か手を貸してくれる。よし、僕らで援護しよう。相手になるよ。拠点の準備ができたわ。これで撤退が楽になるはずよ。よかった、みんなにも知らせておくよ。片付けよう。誰か巨人を追い払ってくれないか。本部の近くに迎撃用の拠点を作りたいんだ。わかった、やってみるよ。
ありがとう。無事に拠点ができたよ。ああ、これでみんなの撤退も楽になるだろう。補給が済んだんだ。俺だって巨人の一匹や二匹。ガスと刃は十分です。簡単にやられませんよ。逃げ切ってやる。逃げ切って生き延びることが大事です。やるよ。片付けよ。やるよ。よっと。やるよ。なるよ。みんなの助けがあったおかげだな。おお、やりますね。やるよ。しっかり頼むぜ。よしよ。ここまで来れば大丈夫だろう。壁に到着しました。もう安心ですよね。僕は他の仲間を壁上に誘導してくれ。君は本部の様子を確認してきてくれないか。さすがに力尽きたみてえだな。あ、you
レイもあの時巨人に飲み込まれた。これをエレンがやったってことか。おい見ろ、これじゃ壁まで戻れねえぞ。道を開くしかねえ。アルビン、エレンとミカサを頼む。そう。すぐには動かせそうにねえ。俺たちで巨人を何とかするぞ。エレン、やる、やる。しばらく意識は戻りそうにない。僕たちでエレンを守らなきゃ。たく、何がどうなってる。さあね、その質問には誰も答えられないと思うよ。語ってよ。救援要請か。放ってはおけないよな。誰か来て。あいつ、このままじゃ食われちまうぞ。本当、散々な目にあった。もう私撤退するわ。ありがとね。おいおい、自分だけ逃げる気か。お前も兵士なら耐えるの確保に協力しろよ。よろしくな、しっかり頼むぜ。任せて。大事になるよ。やられちまう。まずい、巨人に襲われてるみたいだ。相手になるよ。片付けよう。始末してやる。殺すな。バッテリーだよ。よし、まだだね。次だ。すまない。相手になるよ。しっかり頼んで。分かった。やるよ。よろしくな。しっかり頼んで。やった。僕にも倒せた。すごいな。俺も負けてらんねえ。
てあの巨人だったと。ライナー相手になるよ。エレンは目を覚まさねえのか。エレンは生きてるんだろうね。やれ。片付けよう。今ならエレンを壁まで運べそうだ。しかしあいつに何が起こったんだよ。無事でよかった。エレンやミカサはまさか。俺たちには守秘義務が課せられた。言えない。もっとも隠し通せるような話じゃねえ。すぐに人類全体に知れ渡るだろう。それまでに人類があればな。もうダメだ。巨人に食われるまで戦わされ続けるくらいならいっそ今。やめろダズ。しっかりしろよ。お前だけじゃない。みんな恐怖と戦っているんだ。サシャを見ろ。急に巨人と戦ってもなお気高き兵士のままだ。うわー。お腹痛いんで負傷者にしてもらっていいですか。あ、もうダメだ。あ、よせ。お前からも二人に何か言ってやってくれ。無理に決まってんだろ。そもそもお前なんでそんなに落ち着いてられんだよ。とにかく早まっちゃ。なんだ今の音。法政か。悪く思うな。なんなんだこりゃ。おいお前ら大丈夫か。エレン、これは。わからん。だがこんなもん見せた後で中東兵団と会話できる自信は俺にはない。俺はここを離れる。どこに、どうやって。とりあえずどこでもいい。もう一度巨人になってからな。俺をかばったりなんかしなければお前らは命まで奪われない。ここからは単独で動こうと思う。エレン、
私も行く。私が遅れても構う必要はない。ただし私が従う必要もない。待てよミカサ、考えはもう一つある。無茶を言うが、アルミンがもし俺が脅威じゃないってことを主張して駐屯兵団を説得できると言うなら、俺はお前を信じて従う。エレン、どうして僕にそんな決断を託すの？お前ってヤバい時ほどどの行動が正解か当てられるだろう。それに頼りたいと思ったからだ。いつそんなことが？いろいろあっただろう。5年前なんかお前がハンネスさんを呼んでくれなかったら、俺もミカサも巨人に食われてた。アルミン、考えがあるなら私もそれを信じる。僕が勝手に思い込んでただけだ。自分は無力で、はしてまといだと。必ず説得してみせる。二人は極力抵抗の意思がないことを示してくれ。止めれ！彼は人類の敵ではありません！私たちには知り得た情報の全てを開示する意思があります！敵でないというなら証拠を出せ！証拠は必要ありません！我々が彼をどう認識するかは問題ではないのです！大勢の者が彼と巨人が戦う姿を見たはずです！周囲の巨人が彼に群がっていく姿も！巨人は彼を我々人類と同じ捕食対象として認識しました！この事実だけは動きません！迎撃態勢を取れ！奴らの巧妙な罠に惑わされるな！図体の割には小鹿のように繊細な男じゃ。ビクシス司令、お前にはあの者の見事な敬礼が見えんのか。わしはあの者らの話を聞いた方がいい気がするの。戻ろうぜ。次の作戦に備えねえと。
司令のお考えは読めん。やるぞ。奪還作戦について説明する。まずエレン・イエーガー訓練兵を紹介しよう。彼は我々が極秘に研究してきた巨人化生態実験の成功者である。巨人と化した彼は全門付近にある例の大岩を持ち上げ、破壊された扉まで運び穴を塞ぐ。その間彼を他の巨人から守ることが諸君らの任務である。嘘だ、人間兵器なんて嘘に決まってる。ここで死ねってのか。俺は降りるぞ。反逆者ども、今この場で叩き切る。わしが命ずる。今この場から去る者の罪を免除する。巨人の恐怖に屈した者はここから去るがいい。そしてその巨人の恐ろしさを自分の親や兄弟、愛する者に味わわせたい者もここから去るがいい。それだけはダメだ。家族だけは。もしウォール・ローゼが破られればもはや人類は生き延びられん。私もまだ怖いです。でも逃げるわけにはいきませんね。我々はこれより奥の壁で死んではならん。どうかここで、ここで死んでくれ。これよりトロストク奪還作戦を開始する。僕たちは街中の巨人をエレンから遠ざける。壁際におびき寄せて討伐するんだ。始末してやる。エレンと約束したんだ。ここで僕が死ぬわけにはいかない。壁際におびき寄せれば敵上固定砲で巨人を攻撃できる。砲撃による援護をうまく生かし作戦を進めよう。巨人が出現して以来、人類が巨人に勝ったことは一度もない。巨人が進んだ分だけ人類は後退を繰り返し領土を奪われ続けてきた。しかしこの作戦が成功したとき、人類は初めて巨人から領土を奪い返すことに成功する。その時が人類が初めて巨人に勝利する瞬間であろう。それはこれまで人類が奪われてきたものに比べれば小さなものかもしれん。しかしその一歩は我々人類にとっての大きな進撃になる。救援要請だ。相手になるよ。
かった。すみません。これで任務に戻れます。サダズ、急いで前線に向かいましょう。巨人の数を減らせたかの。エレン、あとは頼んだよ。あの縁談、何が起こっているんだ。やるよ、相手になるよ。やるよ。起動装置が故障してんのか。このまま。やばそうだね。間に合うかな。今助けるぞ。やりました。相手になるよ。片付けよう。相手になるよ。始末してやる。やるよ。始末してやる。相手になるよ。なんとか立体起動ができる。それはいいけど、巨人に囲まれたよ。どうする。始末してやる。やるよ。アルミ、それに同期の新兵か。ここにいちゃまずい。壁まで逃げるぞ。始
末してやる。片付けよう。やるよ。始末してやる。やるよ。相手になるよ。片付けよう。始末してやる。やるよ。片付けよう。しっかり頼むぜ。始末してやる。任されました。相手になるよ。片付けよう。始末してやる。やるよ。まだだね。俺はもう何もできなかった。あの時とは違う。もうすぐ岩までの最短ルートだ。今見える限りでは巨人はいない。
行くぞ。人間の比率で考えればあの岩を持ち上げられるとは思えないけど、きっとエレンには私たちを導く強い力がある。エレン、作戦失敗だ。分かってたよ、秘密兵器なんか存在しないって。失敗したのか。おい待て、エレン、ミカサ、一体何が。まずい、誰か。やります。分かった。ありがとう、ここからは君たちを援護するよ。やるよ、相手になるよ。ベクト、今やってやる、相手になるよ。片付けよう、やるよ。よろしくな。巨人なんかに屈しません。すごいんだな。誰か手を貸してくれ。助かったぞ、ここからはお前らを援護する。相手になるよ。エレン、しっかりして。あなたはあの岩で穴を塞ぐんでしょう。エレンの周りに巨人が。くそ、群がってくる連中を倒すぞ。何をしているんだエレン。ミカサ、作戦はどうなった。エレンはどうなっているんだ。その巨人にはエレンの意志が反映されてない。作戦は失敗した、このままじゃ全滅する。あいつになるよ。やるよ。ベルトロ、しっかり頼むぜ。片付けよう。まず貸した。よろしくな。やりました。イエーガーのやつ、私たちにも攻撃を。なるよ。
さ。下がってよ。ベルトルト、しっかり頼むぜ。やるよ。よっと、サシャ、ダブル、よろしくな。わかった。まだだね。相手になるよ。片付けよう。デルトルト、しっかり頼むぜ。始末してやる。やるよ。よろしくな。相手になるよ。巨人は何度か一通り討伐できた。エレン、私がわからないの。避けろ。僕がエレンをここから出す。ミカサたちはここを巨人から守ってくれ。やるよ。事故、後方の巨人をやれ。三度と俺で前の2体をやる。イエーガーを無防備な状態のまま置いてはいけない。こいつのために今回数百人は死んでる。まだ続けるなんて本気なの。なら教えてくれ。人間性を保ったまま人を知らせずにどうやって巨人に勝つ。ただそんな方法私が知ってるわけない。なら俺たちは人間兵器とやらに命を投げ打ってけなげに尽くすしかない。片付けよう。やるよ。わかりました。相手になるよ。やるよ。相手になるよ。
やるよ。よし、ミカサたちはうまくやってくれたようだ。あとは僕が。後頭部からうなじにかけて縦1メートル、横10センチ。大丈夫。真ん中さえ良ければ死にはしない。ただほんのちょっと痛いだけだ。アルミネイル、聞こえるか？ここから出てくるんだ。お母さんの仇はどうした？それに僕たちはいつか外の世界を探検するんだろう。エレン、答えてくれ。壁から一歩出ればそこは地獄の世界なのに、どうしてエレンは外の世界に行きたいと思ったの？どうしてだって、そんなの決まってんだろ。俺がこの世に生まれたからだ。エレンを扉まで援護すれば僕らの勝ちだ。死守せよ。エレンに巨人を近づけるな。イエーガーの移動を援護すると、あいつに接近する巨人を残らず排除しろ。我々の命と引き換えにしてでもエレンを扉まで守れ。やってやる。今日こそ人類の勝利を。ぶっ殺す。邪魔はさせない。エレンを信じよう。きっとやり遂げてくれる。離せよ。Thank you.
以上好き勝手されてたまるか。巨人め、こっちに来い。ほら早く来いよこのノロマ。くそ。三度あなたを無駄死ににはさせないから。
ところだったね。新兵とは思えない動きだ。どんな訓練を積んできた。次の標的に向かう。すごい。私も続こう。
さは数の力だ。この調子で減らしてやる。あの戦い方、僕も見習わなきゃ。壁の穴までもう少しだ。俺たちはみんな生まれた時から自由だ。それを拒む者がどれだけ強くても関係ない。どれだけ世界が恐ろしくても関係ない。どれだけ世界が残酷でも関係ない。あれは自由の翼。おいガキども、これはどういう状況だ。ち、手の空いてる奴は来い。あれは調査兵団、赤外調査から引き返してきたんだ。この状況の説明を聞くのは後回しだ。先に壁内の巨人どもを片付けねえとな。おい、そこの訓練兵、てめえはまだ余力がありそうだな。手伝え。残りの者はこっちを手伝ってくれ。イエーガーを安全な場所に移すんだ。要請か、無視はできねえな。任せてください。
査兵団の力、たっぷり味わってもらおうじゃねえか。やったぞ。俺にかかればこのくらい。兵長、俺はこのまま巨人を討伐します。ああ、だが一人で先走るな。苦戦してるみてえだな。行かねえと。了解だ。兵長、ここは私がやります。手分けして巨人の総統に当たれ。来るのが遅えぞ。クソでも長引いたから。雑談してる場合じゃないだろう。早くこの状況を何とかしないとね。人類は巨人になど屈しない。兵長、ここは俺に任せてください。設営できた。これで仕留めます。倒した。これで兵長、ゾロ族はなぜこんな状況に。ヘトラ、考えるのは後だ。今は目の前の敵に集中しろ。救援要請か。無視はできねえな。準備が整ったようだな。対象の討伐を完了。兵長、次はどうします。お前はこのまま巨人の討伐に当たれ。エレンのやつ立派にやり遂げたな。今度は俺たちの番だ。行くぞ、やってやる。ほう、駐屯兵団の増援か。仲間の救援を最優先とする。ここは俺だけで十分です。張り切ってるじゃねえか。兵長、すみません。こっちはもう大丈夫です。
クソ巨人ども。あらかた片付いたか。鬱陶しいのがいるじゃねえか。本当だ、あの子気になるね。あー、もっと近くで観察したいな。観察じゃねえ、討伐だ。さっさと行くぞ、クソメガネ。
話が聞けそうだな。おいガキ、このトロストクで何があった？壁内に残っていた巨人の駆逐は完了したようです。壁に開いた穴は大丈夫なんでしょうか？心配ない。すでに駐屯兵団工兵部が封鎖作業を開始している。駐屯兵団には多大な負担をかけてしまった。力になれず申し訳ない。いえ、加勢いただき感謝いたします。我々だけでは今頃は。リヴァイ、ご苦労だった。ねぎらいの言葉ならまずそこのガキにかけてやれ。新兵か？穴を塞いだエレン・イェーガーと同じ104機の訓練兵です。エルヴィンは見てなかっただろうけど、卒業したての訓練兵とは思えなかったよ。そうか、よく恐怖に耐えて戦ってくれた。いや、本当によく働いてくれたよ。君はいい兵士になると思うな。巨人化したエレンが壁の穴を塞ぎ、ボールローゼは再び巨人の侵入を阻んだ。しかし同時に、人類に味方する巨人の存在は壁内に大きな衝撃をもたらし、さまざまな議論を巻き起こす。作戦終了後、エレンの身柄は憲兵団に預けられ、ダリス・ザックレー総統が決裁権を握る特別兵法会議にかけられることになった。ことの顛末を知る彼は傍聴人として特別兵法会議に出席する。エレンの処刑を望む憲兵団とエレンの力を利用しようとする調査兵団の議論が、憲兵団をはじめとする保守派に傾きかけた時、彼はエレンの思わぬ言葉を聞くことになる。あなた方は巨人を見たこともないくせに何がそんなに怖いんですか？力を持ってる人が戦わなくてどうするんですか？生きるために戦うのが怖いって言うなら力を貸してくださいよ！この腰抜けどもめ、いいから黙って全部俺に投資しろ！構えろ！はっ！これは持論だが、しつけに一番効くのは痛みだと思う。今お前に必要なのは言葉による教育ではなく教訓だ。しゃがんでいるからちょうど蹴りやすいし、こいつは巨人化した時力尽きるまで20体の巨人を殺したらしい。敵だとすれば知恵がある分厄介かもしれん。こいつをいじめた奴らもよく考えた方がいい。本当にこいつを殺せるのか。ソト、ご提案があります。なんだ？エレンの巨人の力は不確定な要素を多分に含んでおり、危険は常に潜んでいます。そこだ、エレンの管理をリヴァイ兵士長に任せ、その上で壁外調査に出ます。ほう。
できるのか、リヴァイ。殺すことに関しては間違いなく。問題はむしろその中間がないことにある。エレンが巨人の力を制御できるか、人類にとって利がある存在かどうか、その調査の結果で判断いただきたい。結論は出た。エレン・イェーガーは調査兵団に託す。皆聞いていると思うが、先日の特別兵法会議の決定を受け、彼を正式に調査兵団に迎えることとなった。エレン・イェーガーです。よろしくお願いします。私はエレンが人類にとっての希望であると確信している。それを早急に証明することが我々の当面の目的である。なお彼はリヴァイ兵士長の管理下に置くことになっているが、その他の体制はこれから決めることになる。以上だ。あいつはなんで？ああ、ほら、調査兵団は慢性的な人手不足だろ。君が来てさらに忙しくなりそうだから、私が借りてきたんだ。しかし分隊長、正式配属前の訓練兵を使うというのはまずいのでは？上にはちゃんと話を通してあるから心配はいらないよ。エレンも同期がいた方が気が楽だろうと思ってね。ええ、そうですね。調査兵団は変わった人が多そうだよな。お前がいてくれて正直ホッとしてるよ。そういえばお前、ハンジさんに指名されたって聞いたぞ。訓練成績が高いやつは他にもいるのに、なんでだろうな。そうか、確かにそうかもな。とにかく俺はもともと調査兵団に入るつもりだったし、ここでやれるだけのことをやってみるつもりだ。お前がいつまでここにいんのかわかんねえけど、しばらくの間よろしく頼むな。Thanks for joining me on this epic gaming journey. Remember to smash that like button, subscribe for more awesome content, and I'll catch you all in the next adventure.